親衛隊に中核だ。嘘だ。
俺お前聖帝様と不動行したスナックのひとみちゃんだろ。あいつお前のことを気に入ってたそうだ。死刑だ。
chance.
はい、実践終了ということでお疲れ様でした。このエンディングは次の日撮影しております。いやー、久しぶりの大爆発大勝ちということで、ほんと嬉しい一日でした。今回実践したお店さんは某有名 YouTuber さんが月に1回来店されるお店でして、すごい人が来ます。本当はさよならゴッドの企画のつもりで行ってたんですけども、まあ、惜しくも92番でゴッドは満席という形でしたので、最近増大したディスクアップに狙いを変えて、実践した結果、まあ、最終的には設定2位なのかなというような状態でした。途中ね、3000ゲームいかんうちにあのチェリーレギュラー3回引いて、移植ビッグ ARD 中に引いて、そのあたりで、まあ、1位以外の何かなっていう感じはしてて、自分の経験上設定2位ちゃうかなと。というのもビタ押しで上乗せなしが1回も出てなかったんでね、あれ56あったらやっぱりビタ乗せなしがね出てくるんですよ。ですから、まあこれは56はないのかな、2位かなと、そんな雰囲気で判別かけたところ、設定5の割合も可能性を秘めてたんで、あ、もしかしてあるかなと思って、閉店15分前ぐらいまで実践したという内容でした。はい、いつものお店ではね、なかなかああいう出方って、まあ、しない、まあ自分の引きの話なんですけどね、本当に今回はうまくいってよかったなと思っております。というわけで罰ゲームの発表したいと思います。先日皆さんからいろんなご提案ご意見いただきまして、本当に感謝しております。ありがとうございました。その中でですね、採用させていただきましたのはこちら、はい、くんくんさんですかね。くんくんさん、これを見ていらっしゃいましたらツイッターでご連絡お願いいたします。ささやかながらプレゼントを送らせていただきますので、よろしくお願いします。くんくんさんのご提案にちょっと変化を加えまして、このサイコロでプレゼントするクオカードの額を決めたいと思います。まあ、こんな感じでですね、持っていきまして、まあこんな感じでやって、今は1出てますけれども、1の場合は1000円、2の場合は2000円、3の場合は3000円といった形で、最高6000円ですね。6000円1人より3000円2人の方がいいかなとか、まあ、そのあたりも今回の動画でコメントいただければ嬉しいです。よろしくお願いします。というわけでですね、しばらくは実戦で負けてしまったら、サイコロを振って出た目のかける1000円、これをプレゼントという形にさせていただきます。応募方法なんですけれども、ツイッターをお手数ですが持ってない方はアカウントを作って、まず私をフォローしてください。自分がプレゼント対象のツイートをしますので、そのツイートをリツイートしてくださる方、拡散していただける方ですね、この方たちを対象に厳正なる抽選の上確定していきたいなと思っております。当選された方は個別に DM 等でお知らせさせていただきますので、どんどんリツイートしていただければなと思っております。まあ、今回はね、惜しくも買ってしまったのでプレゼントっていうのはないんですけれども、この罰ゲーム好評であれば継続していこうと思っております。こちらも合わせてコメントでご意見などいただければありがたいなと思っております。というわけで次回またお会いしましょう。いつもありがとうございます。それではお疲れ様でした。さよなら、ありがとう。ゆいちゃん、ゆいちゃん、何してんの。ゆいちゃん、ゆいちゃん、罰ゲーム決まったで、頑張ろうな。ありがとうございました。